って断ちくり棘を刺すようなこの痛みなど焦燥の正体に夢と勘違いしたくなる心模様いつだってだってからまる平でいつだってなんてかすばめいで大人になったって今みたいなタムデラタッタッタただ君のナンセンスが嘘みたいな視界をバックとバナナ復讐の正体が肺にのめり込んだみたいなマリーさえも寄りかかり合って生きてる人生いつもしたい衝動にめいて化けをまとったって役に立つ居場所があるんだ